どうも、ババスイラです。ということで、ベイスターズ、広島との4回戦でしたけども、7対2で連勝することができました。そしてなんと、ベイスターズ、昨年から、広島相手にはなんと7連勝ということで、今シーズンも4勝0敗で4連勝と広島には非常に相性よく、戦えてるということで、今日も快勝することができました。そして、今日勝ったことで順位も4位に、上がることができました。そうですね。まだね、ちょっと上位チームとはまだゲーム差があるので、もう本当に一つ一つ勝って、徐々に、ゲーム差をね、縮めていってほしい。そんな次第でございますけども、今日のベイスターズの先発はエースの東でしたけども、6回を無失点の素晴らしいピッチングでした。いやー、今日は本当に今シーズン入って一番の出来のピッチングだったんじゃないかなと私は思いました。いや、もう本当にコントロールはもちろんいいんですけども、ストレートのキレだったりチェンジアップのキレが今日は特に良かったなと、試合見て思いました。ランナー、背負いながらの、ピッチングが多かったですけども、もう全然危なげない東らしい素晴らしいピッチングでした。さすがエースですね。本当頼りになります。そして東は今季早くも3勝目ということで、いや、もうさすがだね。もうさすがしか言いようがないです。いつもありがとうございます。そして、広島先発は、ターノックですね。2回に、三森、勝俣が、連続安打でチャンス作って、東が、送りバントで、2、3塁にしまして、林の犠牲フライで、ベイスターズ、先制することができたんですけども、そっから、6回まで、ターノック相手に、ランナー出すことすらできずに、点も取れずに、1対0のままが、続くんですけども、いや、ぶっちゃけね、打線ちょっとやばいなとちょっとね思って、早く追加点欲しいなと思っていたところで7回、また三森と勝俣が、チャンスメイクヒットでチャンスメイクを、しまして、そこから打線がつながり、打者一巡の、猛攻しまして、なんと7回に一挙6得点、することができて、打線大爆発しました。7回、一挙6点取ってね、7対0に、することができました。もう本当に今日は、三森、勝俣のこの6番、7番コンビがね、攻撃の起点となってね、チャンス作ってくれて、そこから、打つべき、選手が、ランナー返して、大量得点できたというね、本当にケースになりました。いやー、そうですね、この三森、勝俣、本当に今日、2人ともマルチ安打、素晴らしい活躍でした。明日もね、スタメンで、使ってほしいみたいなと私は思いました。そうですね、7対2で、勝つことできましたけども、ちょっとね、悪いニュースも入ってきたということで、キャプテンの筒香が、コンディション不良で、登録を抹消すると
いう、ニュースがありました。いや、やっぱり、筒香万全じゃなかったみたいですね。昨日ですよね。昨日、筒香スタメン復帰して、で、今日もスタメンで出てましたけど、この2試合、ノーヒットで、今日に関しては、フォアボール、ね、選んでましたけども、ちょっとね、ストレートに、スイングが遅れるっていう場面も、結構見れて、ちょっとあんまタイミングが合ってないなと思っていたんですけども、まさか、コンディション不良ということで、いやー、そうですね。たびたびね、開幕からちょっとコンディション不良が続いていた筒香ですけども、抹消せずに、一軍帯同でね、してきたんですけども、今回抹消ということで、やっぱりね、もう抹消して、一回も治療に専念してほしかったなっていう思いがありますね。早い段階からですね。いつ復帰できるのかはちょっとまだ未定ということなんで、もうね、治療に専念して早く一軍に帰ってきてほしいなと思っています。いや、本当に今シーズンはね、めちゃくちゃ筒香調子いいだけに、ちょっともったいないなと思ってしまいますね。そうですね。筒香抹消ということで、2軍から多分井上あたりを上げてほしいなと、多分上がってくると思います。上げてほしいなと思っております。筒香の離脱は痛いですけども、若い選手の力で、どんどん勢いつけて、筒香をカバーしてほしいなと思っております。明日の先発は石田雄太郎ということで、まだ勝ち星ないですから、明日ね、いいピッチングして、勝ちをね、つけてほしいなと思っております。明日も勝って絶対にスイープしましょう。ということで今日もナイスゲームでした。ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。